네, 여러분 안녕하십니까? 皆さんこんばんは。 특별히 이번 집회는 성령께서 같이 해주시기를 간절히 기도하고 있습니다. 特にこのセミナー中、聖霊様が私たちと共にいてくださることを心からお祈りしています。 여러분과 제가 호흡이 하나가 되어서 이 집회가 끝날 때까지 주님의 영께서 크게 도우시기를 간절히 바랍니다. 皆様と私が一つになり、聖霊様の助けによって、導かれますようにお祈りしています。 잡념이 들어오거든 한 칼에 잘라 버리시길 바랍니다. 雑念が入ってきたらもう迷わずに断ち切ってください。 이제 우리는 질병 문제도 있고 또 사람들과의 관계 문제도 있습니다. 私たちの中には病気の問題もありますし、そして人間関係の問題もあります。 그래서 이러한 문제들을 해결하면 신앙하기가 너무나 행복하고 보람 있고 그래요. そしてこういった問題を解決したときに私たちの信仰生活は幸せであり本当に素敵な人生だと思います。 세상에 질병들이 많이 있고 또한 병원들이 많이 있어서 치료를 많이 하고 있어요. この世にはたくさんの病気があり、そして病院もたくさんあります。 그러나 대부분 다시 재발하고 또 근본 치료가 잘 되지 않고 그렇습니다. しかしまた病気が治ったとしても再発したり、この根本的に癒されるということがなかなかありません。 그래서 근본 치료를 하기 위해서는 어떻게 해야 되는 것인가? では根本的に癒されるためにはどうすればいいのかというお話をしたいと思います。 그래서 이 큰 원칙, 질병이 치료되는 큰 원칙을 살펴보도록 하겠습니다. その病気が癒される大きなこの原則原理についてお話しします。 이제 산에 가면 이러한 나무들이 있는데요. 山に行くとこのような木があります。 왼쪽 나무와 오른쪽 나무는 돌아가는 게 달라요. 左の写真の木と右の写真の木はこの巻いている方向が巻かれている方向が違います。 그래서 왼쪽 나무는 왼쪽으로 돌고 오른쪽에 있는 건 오른쪽으로 지금 돌고 있습니다. 左に見える木は左側に巻かれて枝が巻かれていますし、右側の写真の枝は右側に枝が巻かれています。 혹시 이 나무 아세요? この木の名前皆さんご存知ですか？ 왼쪽 거는 무슨 나무죠? 左は何の木かご存知ですか皆様？ 알아맞추면 상을 주는 수도 있습니다. もし皆さん正解したらプレゼントがあるかもしれません。あ、藤の木。그죠? 네, 맞아. 맞습니까? 네. 오른쪽은요? じゃあ右の方は何の木でしょうか？ 한쪽 맞히신 분 이따 사탕 하나 드리도록 하겠습니다. 今、クズの木というふうにおっしゃった方、後でじゃあ飴をプレゼントしようかな。 왼쪽 나무는 등나무고 오른쪽 나무는 칡나무입니다. 左が皆さんなんて言うの？クズの藤の木で、右がちょっと調べたらカズラっていう木だそうです。私ちょっとよくわかんないんですけど。 그런데 이 나무는 언제나 그쪽으로만 돕니다. この巻かれる枝がいつも巻かれる方向は常に一緒です。 이거 풀러가지고 다시 오른쪽으로 돌려놔도 계속 왼쪽으로만 돌아요. 등나무는. これをほどいて反対方向に巻いても元の方に戻って巻かれます。 그래서 둘이는 한 번도 만날 수가 없어요. 항상 다른 쪽으로만 도니까. なのでこの2つの木は一緒になることはできないんですね。なぜならば常に反対の方向に巻かれるからです。 그래서 칡을 갈이라고 한문으로 말하고 등나무는 등이라고 얘기합니다. 漢字でこのように表します。葛藤。 이 갈등이라고 하는 의미 여러분 아시죠? 葛藤という意味皆さんご存知ですよね。 네, 일본에서 쓰나요? 갈등.
그래서 이 원칙은 언제나 똑같이 적용이 되고 있습니다. この原則というのは崩れることはないのです。 이건 하나님께서 나무를 만드실 때 너는 앞으로 왼쪽으로 돌아, 너는 오른쪽으로 돌아라고 원칙을 정해놨습니다. 神様がこの木を作られた時に、この木は左側の方に巻きなさい、この木は右側の方に巻きなさいという原則を作られました。 우리들의 구원도 원칙이 있어요. それと同じように私たちの救いにも原則があります。 근데 하나님께서는 큰 원칙, 즉 우리들이 구원을 얻는 원칙을 정하셨는데 그것은 예수를 통해서야만이 구원을 얻는다고 하는 것입니다. そして神様はこの大きな原則を私たちに与えてくださり、そしてその原則を決められました。その原則というのは、私たちの救いはイエス・キリストを通してのみあるということです。ヨハネによる福音書 14-6 イエスは彼に言われた。私は道であり、真理であり、命である。誰でも私によらないでは、父の身元に行くことはできない。 그래서 우리가 생명을 얻는 길, 질병이 치료되는 길, 그것은 예수를 통해서야만이 오는 것입니다. 私たちが生命をいただく方法、その道、そして私たちの病気が癒される道というのは、イエス・キリストを通してのみ、それは行われます。 그래서 지금까지 한 번도 교회 나가지 않았다 할지라도 이제부터라도 내가 치료되기 위해서 그 예수를 붙들면 병이 나을 수가 있어요. 今まで教会に通ってなかったとしても、これからイエス様のもとに行き、そしてイエス様にこの自分の願いを捧げた時に、私たちが持っている病気は癒されます。 이스라엘 백성들은 광야를 40년 동안이나 그들이 방황을 합니다. イスラエルの民は40年間荒野をさまよいます。 그런데 가는 곳마다 이 건물을 하나씩 짓는데 그 건물이 이 건물입니다. そして行った先に必ずこの幕屋を張ります。 그래서 12지파인데 그 각 면마다 세 지파씩이 모입니다. そして12部族がいるんですけれども、各面ごとにその部族が分かれてテントを張ります。 그래서 성막이 있고 안에 성소가 있고 그렇습니다. そしてこの幕の中に聖所があり、至聖所があります。 그런데 이 성막은 성소는 모두 다 예수를 표상하기 위해서 만들어 놓은 것이에요. この聖所というのはイエス様を示すために作られたものです。 예를 들면 지금 맨 앞에 있는 그런 이 분향단, 분향단이 아니고 이 번제단. 네. 번제단은 예수님이 십자가에 달려서 죽을 것이라고 하는 것을 표상하는 것이죠. 一番最初に入って見えるものが祭壇ですけれども、この祭壇が表しているものはイエス・キリストが十字架にかかられるということを示しています。 거길 지나면 물두멍이라고 하는 게 있는데 거기는 예수님이 침례를 받고 받는 것을 의미하는 겁니다. そしてそれを過ぎますと、洗板があります。それはイエス様がバプテスマを受けるという象徴です。 그래서 이 성소의 의미를 보면 모두 다 예수를 가리키고 있는 것이에요. この聖所にあるすべてはイエス様に目を向け、そしてイエス様を示しています。 그래서 마지막 그 장소가 지성소인데 지금은 예수님이 지성소라고 하는 곳에 계십니다. 今一番最後のところが至聖所ですけれども、今はイエスキリストは今その至聖所にいらっしゃいます。 이제 사람들이 어제 저녁에 부인하고 싸웠어요. でも、ある夫婦が奥さんと喧嘩しました。 그러면 죄를 진 거예요. 罪を犯したわけです。 그 죄를 그러면 어떻게 속해야 되는가? じゃあその罪をどのようにあがなうのか。 그러면 양을 한 마리를 어깨에다 메고 가가지고
제사장이 보는 데서 제사장이 그 양을 검사를 해요. 이 양이 흠이 있나 없나를 검사를 해요. そしてその羊を担いで祭司のところに行きます。そしたら祭司がその羊に傷があるのかどうかを確認します。 그러면 기도를 해요. 내 죄가 이 양에게 모두 전가됩니다 하고 기도를 해요. そしてお祈りを捧げるわけです。私の罪がすべてこの羊に、移るようにと。 이제 칼로 양 목을 찔러서 그 양 피를 받고 그 양은 번제단에서 태우게 되죠. そして、首に、首を刺し、その血を、取り、そして、その残りの、体はこの祭壇で、焼きます。 근데 양이 죽을 때 웃으면서 죽을까요? でも羊が亡くなるときに笑顔で亡くなるでしょうか。 양이 칼로 찔리면 발버둥 치면서 아파서 죽지 않겠어요? ナイフを刺されたときに痛みながら苦しみながら亡くなっていくと思います。 그러면 왜 이 양은 내 죄 때문에 이렇게 고통스럽게 죽을까 생각해 보지 않겠어요? そしたら罪を犯した人はどうしてこの罪のない羊が私の罪のためにこんなに苦しみながら死ななければいけないんだろうと思うはずです。 그럼 이 양은 무엇일까? じゃあこの羊は何を示しているのでしょうか。 이 양이 내 죄 때문에 저렇게 고통받아서 죽는구나라고 가리키기 위해서 죄를 지을 때마다 양을 잡는 것이었어요. この羊が私の罪のためにここまで苦しみ死んでいくんだということ、それを罪を犯すためにこういうことが毎回起こるんだということを教えるためにこの儀式がありました。 내 죄 때문에 양이 죽는 거예요. 내 죄 때문에 예수가 죽는 거예요. 私の罪のために羊が死にました。私の罪のためにイエス・キリストが死んでくださったのです。 毎日悔い改めた罪人が幕屋の入り口に供え物を持ってきて、手を犠牲の頭に置いて自分の罪を告白し、こうして自分の罪を象徴的に自分自身から罪のない犠牲へと移した。それから動物はほふられた。 죄인들에게 계속 네 죄 때문에 예수가 죽는 거야. 양이 죽는 거야. 이것을 계속 가르치기 위해서 성수가 있었어요. 罪人にあなたの罪のせいでイエス様が死なれる、そしてこの羊が死んだということを常にリマインドさせるためにこの祭壇、そしてこの幕屋がありました。 그래서 그 양은 예수를 상징한 거였어요. この羊はイエス・キリストを象徴しています。 즉 우리 죄 때문에 예수가 죽는 거예요. 私たちの罪のためにイエス様が死なれたのです。 여러분이 이제까지 지은 모든 죄를 예수가 다 지고 돌아가셨어요. 今まで皆様が犯した罪すべてをイエス様があがない、イエス様が十字架で死なれました。 우리가 죄 값을 받을 필요가 없는 거예요. 私たちがその責任を負う必要はありません。 예수가 다 받았기 때문에. すでにイエス様がその罪のあがないをしてくださったからです。 그것을 내가 믿으면 내 죄가 예수에게로 넘어가는 거예요. それを私が信じれば私の罪はイエス様に移るのです。 네, 성경은 이렇게 얘기합니다. 聖書にはこのように書かれています。ヨハネの第一の手紙 2-2。 彼は私たちの罪のための贖いの供え物である。ただ私たちの罪のためばかりではなく、全世界の罪のためである。 그런데 십자가에서 죄값을 지실 때 이 죄값 속에는 질병값도 포함되어 있었어요. イエス様が十字架にかかれて死なれた時にその中には罪だけではなく病気をも背負って亡くなってくださったのです。 예수님은 절대 우리에게 질병을 주지 않아요. イエス様は私たちに病気などは絶対に与えません。 다른 존재가 우리에게 질병을 줬어요. 違う存在がそういったものを与えるのです。 그런데 그 질병 값을 예수가 십자가에서 지신 거예요. しかしその病気ですらもイエス様は抱えて十字架で亡くなられました。 그것을 믿으면 내 질병이 없어지는 거예요. それを信じれば私たちの病気も癒されるのです。
病気と苦しみと死はある反対勢力の働きである。サタンは破壊者であり、神は回復者であられる。イスラエルの民に与えられた御言葉は今日、肉体の健康と心の健康を回復する人々にも当てはまる。私はあなた方を癒す主である。出エジプト記 15-26。 이것을 우리가 믿으면 나에게서 그 죄값이 없어질 때 질병값도 없어지는 것이에요. 私たちがこれを信じた時に、私たちにある罪が許されるだけではなく、私たちの病気をも癒されます。 이제까지 교회 나오지 않았더라도 오늘 여러분들이 그것을 믿으면 받아들이면 우리들의 질병값이 예수에게로 넘어가 버린 거예요. 今まで私たちが教会に通ってなかったとしても、今日私たちがイエス様を信じれば、私たちの罪、病が全部イエス様に移るのです。 우리는 작년 11월에 시즈오카에서 이러한 집회를 했습니다. 네. 去年の9月に静岡でセミナーが持たれました。 근데 오늘 아까 사회를 보셨던 그 코지상이 한 아가씨를 데리고 왔어요. 先ほど司会をしてくださった浩二さんが一緒に知り合いを連れてきました。 근데 코지상이 훨씬 저보다 남성다운 것 같아요. 浩二さんの方がもうすごい男性の魅力がもうありますね。ここ写真を見ると。 못더니 소됐어요. 本当にそうです。 그런데 이 고지상에 데리고 온 아가씨가 한 걸음 걷기가 힘든 거예요. 암이 다 퍼져서. 浩二さんが一緒に連れてきたこのお友達は、歩くのもやっとな状態でセミナーに参加されました。末期がんでした。 근데 그 아가씨에게 부탁을 했어요. 하루만 가서 들어보자. 一日だけでもいいから行って、講義を聞いてみようと言って連れてきました。 나는 온몸에 암이 퍼지고 밥을 못 먹고 그렇기 때문에 하루 있기가 힘들어요. もうがんがいろんなところに転移をして末期だったので、一日もいるのが大変と彼女は言っていたんですけれども、 그래서 데리고 왔는데 팔짱을 끼고 겨우겨우 걷는 거예요. 支えられながらやっと、セミナーに来ることができました。 하루만 있기로 하고요. 一日だけ参加するという予定で彼女は来ました。 근데 그 아가씨가 그 집회 5일 동안 하는데 5일 동안 다 참석을 했어요. 5日間、セミナーが開かれたんですけれども、全日セミナーに参加されました。 너무나 힘들어하기 때문에 저는 그 아가씨를 붙들고 간절히 기도해 줬어요. 本当に辛そうだったので、一緒に手をつないでお祈りをしました。 하나님이 계시니까 그 하나님이 내 질병을 지고 가셨으니까 하나님 불러봐요. 神様がいらっしゃいます。神様に祈り求めて、神様がその病をも背負ってくださるので、どうぞ神様に祈り呼び求めてください。 의사는 약이 없고 당신은 죽을 수밖에 없다라고 얘기했어요. もうお医者さんにも諦められ、もう死ぬしかないと言われた状態でした。 예수님은 이 땅에 오셔서 여러 환자들을 다 살리셨어요. 당신도 살 수 있어요. イエス様はこの地上に来られ、たくさんの病を持っている人たちを癒されました。あなたも癒されますと伝えました。 그가 하나님을 부르기 시작했어요. 彼女がイエス様を呼び求め始めました。 그가 회복되어서의 장면입니다. 彼女が少し回復した時の写真です。 그래서 회복되는 단계에서 어떻게 회복됐는지를 간증을 했는데 들어보도록 합시다. 少し回復した時に感想を言ってくれました。少し動画を見たいと思います。今回セロナに私は参加できると思ってなかったです。1ヶ月くらい前にお誘いいただいたんですけど、その頃本当に毎日食事をとるたびに吐いてしまっていて、抗がん剤の副作用がすごく強くて、セロナム登録したんですけどキャンセルしたんですね。それでも絶対にいけないなと思っていたんですけど、増田浩二さんや民子さんからいっぱい励ましてもらって、絶対に行こうねって言っていただけて来ることができました。
で体調も本当に良くて、ご飯もたくさん食べられて、調子よく過ごせたことに本当奇跡だなって、来れたことが奇跡だなと思ってます。感謝です。ここに来る前の1日前に病院だったんですけど、そこで先生にあなたの病気は治らないよって、今は薬が効いていてくれているけど、今の薬が効かなくなって、次の薬は効くか微妙だよって、効く見込みがないって言われたばかりで、すごい心が来る前沈んでしまっていました。でもセロナムに来て、本当いろんな人たちの証を聞いて、もしかしたら生きられるかもしれないって、生きようってなんかすごい勇気をもらいました。本当に心が変えられたと思っています。本当にありがとうございました。마음을 바꾸면 살아날 수 있다고 하는 거예요. 心が変われば生きることができると彼女は言いました。 희망이 없다고 얘기하고 이제 너는 안 돼라고 얘기한 것은 누가 얘기했겠어요? あなたにはもう希望がない、もうダメだよというのは誰がそういうことを言うのでしょうか。 아까 어떤 분이 여기 오셔서 여기 오신 목적에 대해서 얘기하셨는데 내가 낫고 싶어서 여기 왔다고. ある方が自己紹介の時に、私は癒されたくてここに来ましたという、ここに参加された目的を話されました。 이제까지는 우리들의 생각을 사단이 지배해서 너는 나을 수 없다고 얘기했지만 우리들의 생각을 바꾸기만 하면 하나님께서 너는 살 수 있다라고 얘기하는 것입니다. 今までは私たちの心と、精神がサタンに支配され、あなたは癒されないという考えに支配されていましたけれども、私たちの考えを変え、イエス様を見上げたときに、イエス様はあなたは生きることができる、回復することができるとおっしゃってくださいます。 며칠이 지나서 병원 의사가 그 진단표를 보내줬는데 제가 그것을 보게 됐어요. 数日後彼女がまた検査をし、そしてその検査結果を見せてくれました。 암 치수가 급격히 좋아진 거예요. がんの数値が本当に良くなっていました。 봅시다. こんにちは。私は大腸末期がんの治療を受けています。10月1日、昨日の結果です。前回はがん数値が105だったのですが、今は正常値の 29.2 まで下がりました。びっくりしました。治療を始めてから最も低い数値です。今は副作用もほとんどなく、吐くこともありません。セミナー参加後2週間で食欲も戻り、治療を順調に受けています。 누가 이 일을 하겠습니까? 誰がこのようなことをしてくださったのでしょうか。 치수가 105였는데 29로 누가 떨어뜨렸겠습니까? 数値が105だったのに29まで誰が下げてくださったのでしょうか。 그는 하나님이 살아계시다고 하는 것을 느끼게 된 거예요. 彼女はイエス様が生きておられるということを実感し始めました。 그가 문자를 보냈어요. 彼女からメッセージが来ました。ローマ8の35から39。誰が私たちをキリストの愛から引き離すことができようか。苦難か、剣か、私たちを愛してくださる方によって私たちは十分に打ち勝つのである。私は確信している。私たちを私たちの主キリストイエスにある神の愛から引き離すことはできない。神様、信仰の弱い私ですが、いつも私のそばにいてください。私を離さないでください。 그는 회복됐어요. 彼女は回復しました。 하나님이 살아계심을 그는 확실히 느낀 거예요. 彼女は神様が生きておられるということを確信したのです。その方が教えられた福音は、霊的な命と肉体の回復についての知らせであった。罪からの救いと病気の癒しは共に結びついていた。 십자가에서 죄값 때문에 돌아가신 그 죄값 속에는
질병값이 포함되어 있었다고 하는 것이에요. 十字架で書かれて私たちの罪のために亡くなってくださった。その中には私たちの病をも含まれています。 성경은 이렇게 이야기합니다. 聖書ではこのように書かれています。ペテロの第一の手紙2の24。さらに私たちが罪に死に義に生きるために十字架にかかって私たちの罪をご自分の身に負われた。その傷によってあなた方は癒されたのである。 여기 여러분들이 오셨어요. ここに皆さんが参加されました。 제가 아까 서두에 몰입하자고 부탁을 드렸어요. 先ほど紹介の時間に皆さん集中してくださいと、お伝えしました。 누가 말씀 속에 살아서 들어가느냐는 거예요. 誰の心にこの生きた御言葉が入っていくのか。 그래서 그 영적인 예수님과의 만남이 우리들의 병을 치료하는 것입니다. この霊的にイエス様に出会うということ、これを通して私たちの病が回復していきます。 예수님이 이 땅에 오셔서 죄가 하나도 없으신데도 많이 고통을 당하셨어요. イエス様はこの地上に来られ、罪がなかったにもかかわらず、たくさん苦しめられました。 그는 매를 맞으시고 가시면류관을 썼어요. 彼は鞭打たれ、冠をかぶさられました。 너무나 고통스러웠어요. 本当に苦しんだわけです。 그가 왜 이렇게 고통스럽게 죽어야 되는가? どうしてイエス様はこのように苦しみ亡くなられたのでしょうか。 어떤 사람은 그래요. 그 찔리고 가시면류관을 쓰고 십자가에 달림으로 인해서 너무나 고통스러워서 죽었다고 얘기해요. ある人は、鞭打たれ、茨の冠をかぶさられ、あまりにもそのすべてが苦しすぎて亡くなったという人もいます。 그러나 예수님은 아파서 죽지 않았어요. でもイエス様はその肉体的な苦しみで死んだのではありません。 그는 이 죄값이 우리 인간들의 죄값이 예수에게 다 얹혀짐으로 인해서 너무나 죄의 무게가 커서 심장이 터져서 죽었어요. このすべての私たち人間の罪がイエス様の心を押しつぶし、その罪の重荷があまりにも重く、イエス様の心臓は破裂して亡くなりました。 그래서 그 죄의 무게가 예수를 짓눌러서 심장이 터져서 죽었어요. 다른 옆에 강도는 죽지 않았어요. その隣にいた強盗たちはすぐには死にませんでした。しかしイエス様はその罪の重さがあまりにも重く苦しく、心臓が破裂し亡くなったのです。 그 죄값 속에는 질병값이 포함되어 있다니까요. その罪をあがなってくださったその中には私たちの病も含まれています。イザヤ書53の5。しかし彼は我々の咎のために傷つけられ、我々の不義のために砕かれたのだ。彼は自ら懲らしめを受けて我々に平安を与え、その打たれた傷によって我々は癒されたのだ。 오늘 예수님이 우리 죄 때문에 돌아가신 것을 내 마음으로 진심으로 받아들이면 여러분에게 기적이 일어나는 것입니다. 今日本日私たちが私たちの罪のためにイエス様が死んでくださったということを心から信じ、そのイエス様を受け入れれば私たちの癒しはここから始まるのです。 예수님이 이 땅에 오셨을 때 중풍 환자가 술을 너무 많이 마셔가지고 중풍 환자가 예수를 만나고 싶어 했어요. イエス様の時代、お酒をたくさん飲み、その結果中風になってしまった男がイエス様に会いたいと願いました。 때때로 교회 안에서도 중풍에 걸리거나 암에 걸리면 네 죄 때문에 네가 벌 받는 거야 라고 얘기를 해요. 時に教会でこのような病気になったり、がんになったり、中風になった時に教会の中ですらあなたの罪の結果がそうさせたと言います。 그러면 네 죄 때문에 네가 병들었다 그러면 그 지적한 사람은 죄인 아닌가요? じゃああなたの罪のせいであなたはこのような病気になったと言っているその人には罪がないのでしょうか。 모든 사람은 죄인이에요. すべての人は罪人です。 그러나 사단이 치면 병을 알 수밖에 없는 것이에요. しかしサタンに打たれた時に病気を患うのです。 이 사람은 너무나 그 죄책감이 커서 너무나 힘들어하고 있을 때 주님께서는 그에게 오셔서 예수를 만나도록 권유했어요.
彼は自分の罪悪感に苦しんでいました。そしてそういった苦しんでいる中、イエス様に導かれ、イエス様に会いに来たのです。 그는 예수께 가고 싶었지만 걸을 수가 없었어요. でも彼はイエス様のもとに行きたかったんですけれども、一人で歩いていくことはできませんでした。 친구들이 들것으로 들어서 예수에게 갔지만 사람이 너무 많아서 들어갈 수 없어서 지붕으로 뚫고 예수에게 내려놓은 것이에요. そして友人が彼を掲げて行ったんですけれども、あまりにも人がたくさん入ることができず、家の屋根を壊して、そして、彼を屋根から下ろしました。 예수께서는 너 자리를 들고 일어나라 이렇게 말씀하시면 좋겠는데 첫 마디가 이렇게 말씀하세요. しかしイエス様は彼を見て、あなたは自分のとこを持って歩きなさいと言ったのではなく、イエス様は彼を見て初めに言った言葉はこれでした。 첫 마디가 내 죄 사함을 받았느니라. 一言目に言ったのが、あなたの罪は許されたと言われたのです。 아니 왜 그렇게 말씀하셨을까? どうしてそのように声掛けをしたのでしょうか。 사람들이 웅성웅성해. そして、人々はざわつきます。 저 예수라는 사람이 누구야? 하나님만 죄를 사한다고 그랬는데 저 예수가 누구야? イエスという人は一体誰だ。神様のみが罪を許すことができるのに、あの人は一体誰なんだと。 예수는 다시 얘기해요. イエス様はもう一度言われました。 내 죄 사함을 받았느니라 하는 말과 내 자리를 들고 걸어가라 하는 말이 어느 말이 더 쉽겠느냐? そしてイエス様、じゃあ読んでいただいていいですか。マルコによる福音書 2-9 中部の者にあなたの罪は許されたというのと起きよ床を取り上げて歩けというのとどちらがたやすいか。 어느 말이 더 쉬울까요? どの言葉の方が簡単でしょうか。 내 죄 사함을 받았느니라? 아니면 내 자리를 들고 걸어가라. 어느 말이 더 쉽죠? あなたの罪は許されたという言葉と、起きて、床を持って歩きなさいという言葉、どちらの方が簡単ですか。 일본어대 간단데스까? 또 네? 자리를 들고 하라는 자리를 들고 걸어가라. 더 쉽대. 네? 두 개 다 어렵대요. 두 개 다 어렵습니까? 근데 이 말을 하신 이유는 내 자리를 들고 걸어가라. 내 죄 사함을 받았느냐. 즉 내 죄 사함을 받았다 이 말은 너가 병이 나았다 이 말이에요. この言葉をおっしゃったのは、あなたの罪は許されたということは、あなたの病気は癒されたという言葉が含まれています。 즉 죄 용서를 받으면 우리 병이 나았다 이 말이에요. 私たち罪が許されたとき、私たちの病気も回復し癒されるのです。 십자가에서 용서를 하셨는데 죄값으로 돌아가셨는데 그 죄값 속에서는 질병값도 포함되어 있다니까요. 十字架で私たちの罪をあがない、私たちのすべての罪を許してくださいました。その十字架の中には私たちの病も含まれているのです。 命を与える血潮が彼の血管に脈打つ。彼の体の器官がどれも急に活動を始める。近づいていた死の青白さが消えて健康の輝きが現れる。 즉 영적으로 예수님이 내 죄 때문에 돌아가신 것을 영적으로 받아들이면 그 다음에 나타난 게 걸어갈 수 있는 거예요. 霊的に私の罪は許されたということを霊的に受け入れたとき、実際に歩き始めたのです。 그러니까 먼저는 영적인 것이에요. なので一番最初に来るものは霊的なことです。 肉体的な治療は霊的な治療に続いた。この教訓は軽んじてはならない。今日肉体的な病に苦しむ無数の人々がおり、彼らはこの中部病人のようにあなたの罪は許されたという知らせを聞くことを切望している。 오늘 여기 오신 모든 분들 그 죄책감으로부터 해방되기를 바랍니다. ここにいらっしゃったすべての皆様、どうぞこの罪悪感から解放されてください。罪の不安と満たされない欲望、そして
罪の重荷が彼らの病の根源である。彼らは心の治療者の前に出るまでは慰めを見出せない。その方だけが与えうる平安が心に活力を与え、肉体に健康をもたらすであろう。 그가 질병으로부터 죄로부터 해방됐을 때 얼마나 기쁘겠어요. 彼が罪からそして自分の病から解放された時にどれほど嬉しく喜んだでしょうか。 그것은 어떤 병이든지 관계없어요. それはどういった病気でも関係ありません。 오늘 그러한 축복이 여러분에게 이르기를 바랍니다. 今日そのような祝福が皆さんにも与えられますようにお祈りしています。 예수님이 우리 죄를 지고 돌아가셨어요. イエス様は私たちの十字架、イエス様は私たちの罪をあがなうために十字架にかかれて死なれました。 絶望の苦しみが病人の心霊から離れ、思いやりを受けた平安が彼の心に挑み、その要望を明るく照らした。肉体的苦痛が消え、全身は変容した。どうしようもなかった中部患者が癒されたのだ。罪人が許しを受けたのだ。 예수님이 이 땅에 오신 가장 큰 이유는 십자가에 못 박히기 위해서 오셨어요. イエス様がこの地上に来られた目的は十字架にかかるためにいらっしゃいました。 그것은 우리 죄 때문에 돌아가셨다고요. イエス様は私たちの罪のために死なれたのです。 예수를 믿는다고 하는 것은 예수님이 우리 죄 때문에 돌아가신 것을 믿는 거예요. イエス様を信じるということは、イエス様が私たちの罪のために亡くなってくださったということを信じることです。 너무나 당연하고 간단한 진리예요. 本当に単純で簡単な真理です。 우리가 고행을 해서 구원 얻는 거 아니에요. 私たち何か苦行をして救われるのではありません。 헌금 많이 내가지고 구원 얻는 거 아니에요. 献金をたくさんして救われるのでもありません。 성경 박사가 되어서 구원 얻는 거 아니에요. そして聖書博士になって救われるのでもありません。 아무리 성경을 많이 알아도 이것을 믿지 못하면 구원이 없어요. いくら聖書をたくさん勉強し知識があったとしても、これを信じなければそこには救いはないのです。 너무나 간단한 진리, 예수님이 내 죄 때문에 돌아가신 것을 믿는 것이 구원이라고요. 本当に簡単な真理、イエス・キリストが私の罪のために死んでくださったということを信じること。 요즘에 미얀마에서는 이 내분이 심해요. ミャンマーは今内戦が激しいです。 근데 미얀마에서 의사였던 분이 보건부장을 하셨어요. ミャンマーでお医者さんの方が健康部で働いていました。 그분이 이 세로남의 기별을 듣고 많이 기뻐했어요. そして彼女がセロナムに来られ、そしてこの福音に触れ、本当に喜ばれました。 그래서 전쟁터기 때문에 제가 거기가 갈 수가 없어서 줌으로 자주 이렇게 줌 세미나를 했어요. 戦争があるので私がそこに行くことはできませんので、Zoomを通してこのように一緒に話をしたりしていました。 그는 의사이고 보건부장이기 때문에 많은 사람들에게 전도를 했어요. 彼女自身お医者さんであり、そして健康部という責任を持っていたので、たくさんの人たちにこの健康を伝えていました。 그런데 최근에 몇 달 전에 본인이 유방암에 걸리고 이 유방암이 번져서 뇌암까지 생기게 된 것이에요. そして、少し前に乳がんになったということを知り、そしてそれが転移し、脳にまでそのがんが転移してしまいました。 어느 날 이 뇌암 때문에 자신도 모르게 쓰러지는 거예요. そして自分もその脳の腫瘍のせいで自分も知らないうちに意識を失って倒れてしまうということもありまし 두 번이나 쓰러졌어요. た。その日は2回も倒れたそうです。 안 되겠다. 내가 한국에 쉼터를 가야 되겠다. 韓国のセロナムに行こうと彼女は思いました。 자기 혼자는 갈 수 없기 때문에 자기 동료 한 사람을 데리고 왔어요. 自分一人では行けないので同僚と一緒に参加しました。 그런데 쉼터에 와가지고 그동안 자기가 수없이 많이 건강 기별을 전했지만 가장 중요한 핵심, 그것은 예수님이 우리의 죄 때문에 돌아가신 것, 이것을 믿는 것에 대해서는 약간 의문이 있었어요. 彼女は自分自身も
健康伝道をしてきたんですけれども、セロナムに来てこの健康のメッセージで一番大切なイエス・キリストが私たちの罪のために死んでくださった、それを信じることが信仰であるということに疑問を持っていたということに気づきました。 그동안 성경 지식은 많이 쌓았는데 다른 사람들에게 성경 공부하고 수없이 많이 전도도 하고 했지만 본인이 아프니까 자기가 믿지 못하는 거예요. 今まで本当に健康伝道をしてき、たくさんの人たちと聖書研究をし、これを伝えてきていたんですけれども、実際自分が病気になった時に彼女はこれを信じることができなかったのです。 의학적인 지식은 믿지만 하나님을 믿는 것은 약간 의문이 있어요. 医学的なものは信じていましたけれども、神様を信じるということに彼女は疑問を持っていました。 그래서 그 동역자를 데리고 한국에 왔을 때 제가 개인적으로 상담을 하면서 이렇게 얘기해 줬어요. そして彼女が同僚と一緒にセミナーに参加した時に彼女にこのようなお話をしました。 당신의 병에 대해서 의학적으로 따지지 말고 내 병을 치료할 수 있는 하나님만 바라보세요. あなたの病気のことをこの医学的な面でだけ考えずに、癒してくださる神様のことだけを考えてくださいと彼女に伝えました。 오랫동안 신앙은 했지만 의학적인 것은 더 믿지만 신앙에 대해서는 별로 이 진전이 없었던 것이요. 長い間信仰生活をしてきました。しかし医学的なものは信じていたんですけれども、この信仰を持って信じるということをしてきていなかったのです。 암을 바라보지 말고 예수님만 바라봅시다. がんに目を向けるのではなく、イエス様に目を向けてください。 의학적인 지식을 바라보지 말고 예수님만 바라봅시다. 医学的な知識に目を向けるのではなく、イエス様に目を向けてください。 세상의 과학보다 훨씬 높은 하늘의 과학이 있습니다. この世界のこの世の科学よりもはるかに上には天の科学があります。 그러기 위해서는 내가 바보가 됩시다. 바보. そのためには私たち愚か者、バカになる必要があります。 바가가 나루마시다. バカになりましょうってちょっと言葉があれですけど、 그래서 그 말을 적용하는 순간 저렇게 좋아지는 거예요. そしてそれを彼女が実践した時にここまで回復したのです。 이분 얘기를 들어봅시다. 彼女の証を聞きたいと思います。 セミナー期間中、院長先生は私の考えと医学的知識をすべて捨てて、愚か者のように生きなければならないとおっしゃいました。考えが浮かぶたびに神様に叫びながら祈らなければならないとおっしゃいました。そうすれば私の心はすべての否定的な思いから自由になるとおっしゃいました。セロナムを離れた後もこれを実践しました。考えが浮かぶたびに神様助けてくださいと祈りながら、聖書の中のさまざまな約束の言葉を思い出しました。そして私は心の平安を得て自由を得ました。今まで一度も頭痛がありませんでした。同僚たちと一緒に毎日運動もできます。そして朝には一緒に礼拝もしています。今ではほぼ普通の人に戻ったように感じます。私の祈りは私と同じ苦しみを経験している人々にとって奇跡のような存在になりたいということです。神様は人間にはできないことをなさるのだということを彼らに示したいのです。
院長先生は人間が作った世の科学に集中せず天の科学に集中するようにとおっしゃいました。ですから私はその言葉を実践してきました。以前よりはるかに良くなりましたが、より完全に回復して主の御業に仕えることができるよう引き続きお祈りください。하늘의 과학이 그를 살렸어요. 天の科学が彼女を救いました。 어떤 사람들은 그렇게 얘기해요. 난 예수님을 믿었는데 왜 또 계속 예수를 불러야 되는지에 대해서 의문스럽게 생각해요. ある人はこのように質問します。私はもうすでにイエス様のことを信じているのにどうしてずっと呼び続けなければいけないのかと。 예수님을 믿은 사람들은 사단이 건드리지 않죠? イエス様を信じている人はサタンは攻撃しないですよね。 여러분은 나쁜 생각이 들어오지 않죠? 皆さんには何にも悪い考え入ってきませんよね。 No. 사단은 집요하게 우리를 공격하고 있어요. サタンはしつこく私たちを攻撃してきます。 우리는 그 사단을 이기기 위해서는 지속적으로 예수님을 불러야 되는 것이죠. 私たちはそのサタンに打ち勝つために神様を継続的に助けを求めなければいけないのです。 어떤 사람은 한번 예수를 믿으면 계속 유지할 것처럼 생각하니까 판판이 사단에게 당하는 거예요. ある人は一回イエス様を受け入れればそれがそのまま続くと思うのでつまずきます。 우리는 예수 없이는 사단을 이길 수가 없어요. 私たちはイエス様なしでサタンに勝つことはできません。 그래서 수시로 불러야 되는 것이에요. なので私たちは常にイエス様を呼び求める必要があります。 그래서 우리는 포로에서 자유를 얻어야 돼요. そして私たちは奴隷の身分から解放され自由を得る必要があるのです。 그래서 예수님이 이 땅에 오셔서 많은 사람들을 살리셨는데 그들은 병이 회복됐을 뿐만 아니라 또한 어떤 사람들은 죄로부터도 완전히 해방이 된 사람도 있어요. イエス様はこの地上に来られたくさんの病気を持っている人たちを癒しました。病気だけではなく罪から解放しそして心が回復されたのです。 그들은 이렇게 얘기합니다. 彼らはこのように告白します。詩編103の3、4。主はあなたのすべての不義を許し、あなたのすべての病を癒し、あなたの命を墓からあがないいだし、慈しみと憐れみとをあなたに被らせ。 예수님이 이 땅에 오셔서 가장 많이 하신 일은 병자를 고치신 イ 것이었어요. エス様がこの地上に来られて一番たくさんなさったことは病を持っている人たちを癒したことです。 병으로부터 자유를 얻게 하도록 この病気から解放してくださいました。 이것을 경험한 사람은 죄로부터도 자유함을 얻을 수 있는 희망을 갖는 거예요. そしてここから解放した人たちは罪からも解放されるんだという希望をいただきました。 그분은 이렇게 생애를 하셨어요. このような人生をイエス様は送られたのです。マタイによる福音書4の23。イエスはガリラヤの全地を巡り歩いて諸街道で教え御国の福音を述べ伝え民の中のあらゆる病気あらゆる災いをお癒しになった。 요즘에는 그 태양열판 이것을 많이들 지붕 위에다 이렇게 놔둡니다. 最近はこう家の屋根の上とかこのソーラーシステムをたくさん使います。 이것은 햇볕을 받아서 그 속에서 전기로 바꿔버리죠. これは光を浴びてその中でその光を電気と変えるシステムです。 태양광. 그러면 이것을 태양이 많이 쪼이는 데 가면 전기가 많이 생산이 되겠죠. なので本当に日がたくさん当たるところに行けばたくさんエネルギーが作り出されるわけです。 예를 들면 사우디아라비아 같은 데 가면 그 여름에 사막을 걷기가 너무 힘들어요.
サウジアラビアに行くとその砂漠を歩くのは本当に辛いことです。 그러면 이 태양 열판을 가지고 가면 그게 전기를 만들기 때문에 냉장고를 돌릴 수 있는 것이에요. このソーラーシステムをその砂漠に持っていけばそれが電気を作り出すことができるので、このように冷蔵庫を持って歩くことができます。 저 속에는 콜라도 들어있을 거예요. この中にコーラが入っているかもしれませんね。 사이다도 들어있어요. もしかしたらサイダーが入っているかもしれませ 찬물도 ん。 마실 수 있어요. 冷たい水が入っているかもしれません。 즉 태양이신 예수를 바라보면 나의 생애에 있어서 병도 고쳐지고 품성도 고쳐지는 거예요. 太陽であるイエス様を私たちが見上げたときに、私たちの病が回復し、私たちの品性が変えられます。 예수님이 죄 때문에 죽으신 이유는 우리에게 정기를 일으키기 위해서 죽으셨어요. イエス様が私たちの罪のために亡くなられた理由は、私たちにこの力を与えるためでした。 태양을 쳐다보면 예수를 쳐다보면 병이 나아버린 거예요. 太陽を見上げるイエス様を見上げたら、この病気が癒されるのです。 그래서 성경에서는 예수님이 죽으신 이유를 이렇게 얘기합니다. 聖書でイエス様が亡くなられた理由をこのように書いています。テトスへの手紙 2-14 このキリストが私たちのためにご自身を捧げられたのは、私たちをすべての不法からあがない出して、良い技に熱心な選びの民をご自分のものとして性別するために他ならない。 예수가 죽으신 이유는 우리에게 선한 일을 하도록 하기 위해서 죽으셨다. イエス様が亡くなった理由は、私たちのうちから良いものを作り出してあげるために亡くなったとおっしゃっています。 선한 일은 내가 하는 게 아니고 예수를 받아들이면 선한 일을 하게 돼 있는 거예요. この良い行いは私がするのではなく、イエス様を受け入れたときに、イエス様が私が良い行いをすることができるようにしてくださるのです。 율법을 지키면 구원 얻는 게 아니고 예수를 믿으면 구원 얻는 것이에요. 律法を守って救われるのではなく、イエス様を信じたとき救われるのです。 예수를 믿으면 율법이 지켜줄 수는 있겠죠. イエス様を信じたときに律法を守れるようになります。 어떤 교회는 율법을 지키면 구원 얻는다고 이렇게 얘기해요. 이거는 오류예요. ある教会では律法を守れば救われると教えます。これは間違った教えです。 선한 일을 내가 하는 거예요. 이거 오류예요. 良い行いを自分の力でする。これも間違いです。 예수님의 태양을 받으면 선한 일이 되는 거예요. 太陽の日を浴びるようにイエス様を見上げ、イエス様から力をいただいたとき、良い行い、律法を守ることができます。 태양열을 받으면 광합성을 해요. この太陽の日を浴びると光合成が行われます。 즉 땅에서 올라오는 물을 그 엽록소에서는 산소와 수소를 분리시켜 버린 거예요. そして地面から水を吸収し、その葉っぱの中で二酸化炭素と、炭水化物に、分けます。 그러면 그 산소는 밖으로 내보내고 이 수소는 이산화탄소하고 결합시켜서 그걸 이 녹말을 만들어내요. そして二酸化炭素はそのままキープし、酸素は外に出します。 즉 이것은 태양열이 하는 거예요. これはこの太陽の光がそうさせてくれているのです。 즉 예수를 우리가 바라보고 있으면 예수가 들어와서 죄를 내보내 버린 거예요. イエス様を私たちが見上げたときに、イエス様が私たちの心に内住し、私たちのうちにある罪を追い出してくださいます。 예수가 들어와서 율법을 지키게 만들어 주는 イ 거예요. エス様が私たちの心に内住し、律法を守ることができるようにしてくださいます。 우리가 율법을 지켜서 구원 얻는다, 선한 일을 해서 구원 얻는다. 이것은 불교하고 똑같은 거예요. 私たちが自分で良い行いをして救われる、自分で律法を守って救われる、これは仏教と全く同じです。 예수님을 믿으면 구원인 거예요. イエス様を信じればそれは救いです。 여기 예수 믿는 분이 많이 계시죠? ここにはイエス様を信じている方々がほとんどですよね。 여러분 믿음으로 구원 얻습니까? 皆さん信仰によって救われますか？
율법을 지켜서 구원했습니까? 立法を守って救われますか？ 이해. 절대 그렇지 않아요. 立法を守ってではありません。 성경에는 뱀과 예수님에 대해서 얘기를 해요. 聖書ではイエス様と蛇の関係について話しています。 즉 뱀은 죄를 상징해요. 蛇は罪を象徴します。 그런데 그 뱀이 예수의 발꿈치를 물고 예수는 뱀의 머리를 상하게 한다고 했어요. そこでは蛇はイエス様のかかとを痛める。しかしイエス様はその蛇の頭を砕くというふうに書いてあります。創世記 3-15 私は恨みを置くお前と女との間にお前の末と女の末との間に彼はお前の頭を砕きお前は彼のかかとを砕くであろう。 즉 뱀은 사탄이에요. 蛇はサタンであります。 여자의 후손은 특별히 예수님을 얘기해요. この女の子孫というのは特にイエス・キリストを象徴しています。 그런데 뱀은 사탄은 예수님을 십자가에 못 박아요. 발꿈치를 상하게 했어요. この蛇サタンはイエス様を十字架にかけます。すなわちかかとを砕いたのです。 그런데 예수님은 사탄의 머리를 밟아버려요. しかしイエス様はその頭を砕きました。 그것은 십자가의 의미를 얘기해요. それは十字架を意味します。 즉 우리가 예수님을 믿으면 이제까지는 내가 죄가 좋았는데 이제까지 남을 속이고 사기치는 게 좋았는데 예수를 믿으면 그 사기치는 게 싫어지는 거예요. 私たちがイエス様を信じイエス様を心に受け入れれば今までは罪を好み人に詐欺をし嘘をつくことを好んでいた私がイエス様が心に入ってきた時にそういったことをしたくないという気持ちになる。 그래서 여기에 보면 여자와 원수가 되게 하고 이렇게 얘기해요. そして、私は憎みを置く、お互いに憎み合う関係になるというふうに書いています。 즉 죄가 싫어진다는 얘기예요. すなわち言い換えますと罪を拒む罪が嫌になるわけです。 예수가 들어오면 사기치는 게 싫다 이 말이에요. イエス様が私たちの心に入ってきた時に今まで好んでやっていた詐欺をするようなことをしたくなくなるわけです。 예수가 들어오면 게임 중독이 싫어지는 거예요. イエス様が心に入ってき内住した時に今まで依存していたものそれが嫌になるのです。 그래서 쉼터에 오면 중독이 끊어지는 거예요. セロナムに来てたくさんの人たちがこの依存から解放されています。 그래서 죄가 싫어진다고 하는 것은 기적 중의 기적이에요. なのでこの罪が嫌になるというのは奇跡中の奇跡です。各人の心の中にサタンに対する敵意すなわちイエス・キリストの中にのみ見出される救いを求める悪に対する憎悪を植え付ける。この神の言葉は人々に与えられた信仰の賜物である。 즉 예수를 내가 진심으로 믿으면 게임이 싫어지고 마약이 싫어지고 술이 싫어지는 거예요. 私たちが本当に心の底からイエス様を信じイエス様を受け入れればゲームが嫌になり麻薬が嫌になりすべてが嫌になるのです。 내 힘으로 마약 끊을 수 없어요. 自分の力で麻薬依存から解放されることはできません。 요즘에 청소년들 중독 얼마나 많은지 몰라요. 그들 스스로 끊을 수가 없어요. 今日青少年の中でこの依存の問題がとても深刻です。しかし彼らが自分の力でこの依存から解放されることは不可能です。 한 간호대학 학생이 쉼터에 왔어요. ある看護大学に通っている学生さんがセロナムに来ました。 너무나 오랫동안 게임 중독이 됐어요. 長い間ゲーム依存でした。 그런데 그 어머니가 이제 쉼터에 데려다 놨어요. そして母親が彼女をセロナムに連れてきました。 그래서 휴대폰을 맡겨놨어요. そして携帯を私たちに預けました。 근데 노트북을 갖다 놨는데 저는 노트북과 이게
인터넷이 연결 안 된 걸로 생각하고 놔뒀는데 그 쉼터에 와서도 다 계속 이걸 하는 거예요. でパソコンも持ってきていて、パソコンはネットにつながっていないだろうと私は思ってたんですけれども、そのパソコンもネットにつなげてセロナムにいる間もずっとゲームをしていました。 얘는 모태교인이었어요. 彼女は生まれた時からクリスチャン家庭で育っていました。 근데 처음으로 이러한 강의를 듣게 됐어요. そして初めてこのような講義を聞いたのです。 예수를 믿으면 게임이 싫어질 수 있네. イエス様を信じればゲームが嫌になるっていうことが可能なんだ。 예수를 믿으면 술이 싫어지네요. イエス様を信じればお酒が嫌になるのです。 여러분 남편들이 술 먹거든 바가지 긁지 마세요. 예수를 부르세요. 皆さん、もしご主人様がお酒を飲んでいれば小言を言うのではなくイエス様を呼び求めてください。 만약 바가지로 술이 끊어지면 성경에 바가지 부지런히 긁어라 이렇게 썼을 거예요. もし小言でその人の行動を変えることができるのであれば聖書にもう励んで一生懸命小言を言いなさいと必ず書いてあるはずです。 근데 성경에 그 말 없어요. でも聖書にはそんなことは書いてありません。 하나님을 만나면 죄가 싫어지는 거예요. イエス様に出会った時罪が嫌になるのです。 그래서 이 아가씨가 그 강의를 듣고 나서 그 게임을 끊었어요. 彼女がこういった講義を聞きそのゲーム依存から解放されました。 이 아가씨 얘기를 들어봅시다. 彼女の証を聞きたいと思います。決心しました。本当にやらないと決めて神様を呼びました。それから講義が終わり心を決めて神様を呼び求めながら部屋に行きました。でもまた考えが浮かんできました。ゲームをやるように。でも神様を呼ぶと不思議なことにサタンがくれる考えが全て跳ね返されました。そしてその時本当に心に平安が与えられ幸せでした。そして気づいたのですが私はゲームがそんなに楽しくないのにただゲームをしていたということでした。でもその時神様に委ねました。不思議なことに少しずつ神様が心を変えてくれたのです。ゲームから徐々に遠ざかりゲームが少しずつ嫌いになりました。そして最終的にはやめたいという気持ちになりました。オンライン友達にもうゲームをやめると伝えてそのアカウントを削除しました。自分でゲームをやめようとしたとき私は何もできなかったのに神様に求めると何でもしてくださるのです。そして神様と一緒にいるとゲームをするときとは正反対のことが起こります。不安もなくただ幸せで頭もすっきりして他の人と話もできいろんな感情を感じることができただただ幸せです。こういった経験をしてからはもう以前の自分に戻りたくなかったです。今回は神様を見失わず常に神様を一番にし生きていきたいと思います。 절대 강제하지 않았어요. 誰も強制しませんでした。 그가 하나님을 만난 다음에 게임이 싫어졌어요. 彼女がイエス様に神様に出会いゲームが嫌になったのです。 여러분 이번에 그렇게 한번 해보세요. 皆様もどうぞそれを経験してみてください。 그럼 하나님께서 분명히 해주실 거예요. 神様が必ずしてくださいます。 해보세요. どうぞやってみてください。 병도 나을 수 있어요. 病気も癒されます。 악습도 끊을 수 있어요. 悪習慣からも解放されます。 우리들의 못된 성격도 고칠 수 있어요. 私たちの嫌な性質、性格も変わります。 이번에 꼭 승리하기를 간절히 바랍니다. 今回勝利することをお祈りしています。